寝台モードと座席モードをなんか切り替えているような 5%3 系寝台電車を思い出しますね。しかもなんかそれでなんか置いてくれてるじゃないですか。ご夜食をご用意いたしました。地域の潤って満足を感じていただければ幸いです。この星に慣れても大きなここめちゃくちゃ気が利いてますね。よろしければご就寝までにお召し上がりくださいませ。何が入ってるかなこれね。なるほどね。何が入っていたのかはちょっとこれなんか驚き